お菓子みたいなのがついてる。もらってくださいって言って。食レポ。これはチキンジャワカレー。チキンジャワカレー。まだ取ってない。さっき。ずっと。それを取る私。じゃあ、いただきます。あんまりコーヒーなるね。美味しそう。これも細かくするのかな。そうやっぱ食感も楽しかね。そうだね。大丈夫ですか。になるんだろうな。だから、そうだね。